一度足を踏み入れたら抜け出せない恐怖の家。何が行われるかわからないその家で、あなたは正気を保つ自信がありますか？ 1981 年8月、アメリカニュージャージー州パターソン。みんな席について、アップルパイが焼けたわよ。わあ、美味しそう。とある一軒家で響いていたのは女性と大勢の子供たちの笑い声。アップルパイをテーブルに並べたその女性はこの家の女主人マリー・ムーア。家の中にはマリーが長年ルームシェアをしている友人メアリー、そしてマリーの娘、その他4人の子供たちの姿がありました。計7人がテーブルを囲む和やかなホームパーティーはこの家では日常的な光景。夏休みを迎えた子供たちは世話好きで優しいと評判だったマリーの家に入り浸り、その家を遊び場にしていたんです。それから新学期を迎えても子供たちは毎日のようにマリーの家に通いました。中にはほとんど自分の家に帰らなくなる子も。みんな世話好きで優しいマリーのことが大好きではなかったんです。学校帰りマリーの家へ向かう子供たちはいつからか揃って陰鬱な表情を見せるように。とても楽しそうには見えないのに、彼らはまるで義務でもあるかのようにその家に通い続けているんです。そんな日々が約1年半続いたある日、マリーの家に通っていた12歳の少女が一人姿を消しました。彼女はこの後その家の壁の中から遺体となって発見されるんです。子供たちが陰鬱な様子で通い続ける家と壁の中から見つかった遺体、後に恐怖の家と呼ばれるその家で一体何が起こっていたのか。住民たちの暮らしを一変させたのは、通常ならば信じるはずもないたった一つの思い込みだったんです。おそす。ちょっとまたブレイクダンスの練習再開しようかな。ヤミコとケンちゃんです。新生活応援キャンペーン中、ヤミコです。家電の CM？ スーツの CM。スーツの CM なんだ。今さんブレイクダンスやります？何新生活？一回実はさ、あんたに言われてやったことあるじゃない。確かに。骨折れるかと思ったんだけど、もう一生やんない。なんか倒立ずっと練習したもんね。いやなんか、あんたがさ、片手で倒立してさ、股をガバッと開いてなんか Y の字みたいになるやつあるじゃない。あるね。冗談ね。あれがちょっとかっこいいなと思ってやろうとしたけど、骨折れるかと思って折れなかったんだけど。折れないよ、あれは。折れるやつがあるの？折れるやつもある。怖い。もう、なんでそんなのレディーにやらせんのよ。ブレイクダンスはね、皆さんね、用法、用量を守ってね、正しくプレイしてください。本日ご紹介するのはアメリカ・ニュージャージー州で起こった非常に気味の悪い事件について。舞台となった家は近隣から子供たちが集まる遊び場のような家だったんですけれども、ある時から子供たちに異変が起き始めるんです。異変っていうと何？なんかポルターガイストとかなんか取り憑かれてるとかってこと？まあそこもね気になるところではあるんですけれども、子供たちはですね、ある人物に怯え恐怖に支配されていたんです。事件はその家に住む一人の女性の告白から明るみに出されていくんです。壁に隠された真実。1983年12月17日、アメリカ・ニュージャージー州パターソン。今までずっとお話しできなかった真実を話そうと思います。警察に意味深な通報を寄せたその女性はマリー・ムーア。パターソンの街で友人とルームシェアをしていたマリーはつい半年前にその家を引き払ったばかり。マリーは非常に面倒見のいい女性で、その家は近隣の子供たちの遊び場となっていました。思い出の詰まったその家を彼女が手放す決断をしたのは、その家にまつわる不穏な噂のせい。その家に出入りする子供たちにひどい暴行の跡が見つかり、マリーは長らく虐待の嫌疑をかけられていたんです。そしてこの日、警察へ電話をつないだマリーは確かにこう言いました。全ての元凶はリッキー・フローレス、あの子でした。私の娘、そして亡くなってしまったテレサはずっとあの子から暴行を受けていたんです。マリーが涙ながらに告げたリッキー・フローレスという名前は近隣に住む15歳の少年のもので、彼もまたマリーの家に通っていた子供たちのうちの一人。いつからか子供たちの様子がおかしくなったのは全てリッキーのせいだったとマリーは明かしたんです。警察がマリーの自宅へ事情聴取に訪れると、彼女の娘タミーも母親の話と矛盾しない証言を行いました。そして警察が耳を疑ったのは、約1年前に姿を消したテレサ・フューリーという少女について。彼女はリッキーの激しい暴行にさらされる日々で亡くなり、マリーが引き払ったその家の中に今も隠されたままだというんです。警察が現場へ向かうと、その遺体は確かに天井裏を伝った壁の隙間に隠されていました。ゴミ袋で包まれテープでぐるぐる巻きにされたそれは、マリーとその家で暮らした子供たちのあまりにも異様な日々を物語っていたんです。みんな、夕飯ができたわよ。やったー！ 1981年8月、パターソンの街に立つその家は、賑やかな子供たちの笑い声が響いていました。当時のマリーは、長年の友人であるメアリーや、自身の娘たちと4人暮らし。また、彼女の自宅には、来るものを拒まないその家の雰囲気と、世話好きなマリーに惹かれ、近隣から子供たちが集まっていました。ママ、今度遊園地に連れてってよ。いいわね。夏休みの間に行きましょう。マリーをママと慕うその子供たちの中には、後に遺体となって発見される少女、テレサの姿も。そしてマリーが、全ての元凶と名指し
話ししたリッキーもその一員でした。近所の子供たちまで一緒に夕食食べるなんてかなりオープンな家庭じゃないね。何この和やかな雰囲気なのに、こっから殺人事件に発展しちゃうわけ？そうなんです。このマリーの家にですね、通っていた子供たちはある時から様子がおかしくなっていくんです。学校の遊び場を見つけた子供たちは夏休みが終わっても放課後には毎日のようにマリーの家に通うように。しかしその中で一人だけ突然マリーの家へ通わなくなった少女がいたんです。ルイス、お帰りなさい。どうしたの？浮かない顔をして。学校で何かあった？ルイスと呼ばれたその少女は学校が終わるとまっすぐ帰宅し、まるで何かに怯えるかのように自室にこもるようになりました。彼女は何を聞かれても固く口を閉ざし、マリーの家での何らかの出来事が原因だとは両親も気がつけずにいたんです。そして様子がおかしくなっていたのはこの少女だけではありません。はい、先生、どうされたんですか？その日、マリーの家へ通っていた少年リッキーの自宅へ電話をかけてきたのは彼の担任教師。教師はリッキーの母に向けて困ったようにこう告げました。リッキー君はどうされていますか？彼はもう何日も学校に来ていないんです。そう、リッキーは学校へ行くふりをして一日中マリーの家に入り浸るようになっていました。この事実を知った両親は激怒し、リッキーを外出禁止に、学校にも送り迎えをしてマリーの家には絶対に行かないように見張ったんです。しかしお母さん、ごめん、もう僕は家には帰らないよ。ある時、両親の目を盗んでマリーの家へ向かったリッキーは電話口の母親に淡々とそう告げました。泣き崩れる母をよそに、この日以降リッキーは一切自宅へ戻らなくなったんです。リッキーが明らかに様子が変よ。女の子がさ、マリーの家に通わなくなったってのもリッキーのせいなんじゃないの？まあここまでの話をね聞いてるだけだとそう思いますよね。気になるのはなぜリッキーが急におかしくなってしまったのか、そしてマリーの家の中で一体何が行われていたのかという点なんです。真っ赤な嘘。やめて。夏休みが終わり、新学期が始まってもなおマリーの家へ通い続けていた子供たち。同時にこの頃マリーの家では常に誰かの悲鳴が聞こえるようになっていました。階段の手すりにホコリが残ってたぞ。どう掃除したらあんなに汚くできるんだ。少女に罵声を浴びせながらバットを振り下ろしたリッキー。彼はマリーの家に来ていた少女たちに事あるごとに暴行を加えていました。マリーの家に入り浸っていた彼はいつからか少女たちに家事を強要する指揮官の役を担い、難癖をつけては拷問を繰り返していたんです。そんな拷問の日々が2ヶ月ほど続いた頃、ハリエットという少女がその家を脱走。彼女は肌寒くなったその季節にもかかわらず上着も身につけず裸足で外をさまよい歩いていました。こんなに傷だらけで一体何があったんだ。しかし最初にマリーの家に通わなくなったルイスと同じく、この少女もその家で何があったのかは堅くなに話そうとはしませんでした。そこから警察はマリーの家に向かい事情聴取を行いますが、リッキーの虐待を知っているはずのマリーもその事実をひた隠しにするんです。ハリエットは心に問題を抱えていて自傷行為があったのかもしれません。私がちゃんとケアしてあげればよかったんですが、目を離した隙にいなくなってしまって。なんで隠すのよ。何？マリーもリッキーに脅されてたってこと？マリーがねリッキーをかばっていた理由を知った時に、ほんと僕もうゾッとしましたよこれ。何？結局逃げ出したハリエットを案じるマリーの切実な様子に警察は納得せざるを得ず、その家で起こっている問題がそれ以上追及されることはありませんでした。しかしこの後、マリーの旧来の友人であるメアリーまでもがその家から脱走。助けを求めてきた彼女のただならぬ様子に警察は再度マリーの家の事情を探ることにするんです。マリーに直接話を聞いても拉致が開かないと踏んだ警察は子供たちが登校している時間を狙って学校へ。ところが子供たちは相変わらず警察には何も話そうとはしません。また警察は暴行を受けていた少女にマリーの目の前で服を脱いでもらいますが、まあなんてひどいことを。学校で何かあったんじゃないですか。彼女は体中のあざや傷を見てただただ驚くばかり。マリーはその家で行われている暴力行為に一切覚えがない様子だったんです。しかし彼女が白を切り通そうとする一方で、警察には重要な情報がもたらされていました。警察を訪れたのはマリーの家を脱走した後入院生活を終えた少女ハリエット。その家から解放された彼女は依然として怯えながらも確かにこう口にしたんです。マリーさんにはいつもある男から電話がかかってきていました。その電話の相手は暴行の指示を出すマフィアだったんです。待ってよ、暴行を加えてたのはそのマリーの家に通ってたリッキーなんじゃないの？なんでマフィアなんて言葉が出てくるわけ？もうねわけわかんないですよね。わかんない。果たして少女の言うマフィアの正体とは？分かったわ、よく言って聞かせる。
ちょっとあなたたちリビングへ集まって。1981年9月、子供たちがマリーの家へ通うようになってまだ間もないその頃、マリーはいつになく深刻な表情で子供たちをリビングに集めた。できればあなたたちにこんなことは言いたくなかった。でもあなたたちは少し好き放題やりすぎたのよ。状況をつかめずただ怪げそうにマリーの話を聞いている子供たち。彼女は続けてあまりにもとっぴなその言葉を口にする。さっき私の元夫から電話があったの。あなたたちも知ってるはずよ。私の元夫は歌手のビリー・ジョエルなの。当然マリーの発言はありもしないデタラメ。あっけに取られる子供たちをよそになおも話を続けるマリー。ビリーはあなたたちがこの家に来るようになって家の中がめちゃめちゃになってしまったと怒ってるの。これからは彼があなたたちを厳しく監視することになったわ。そして彼女はついに子供たちを恐怖のどん底に突き落とす一言を放った。ビリーはね、実はマフィアの一員なの。彼はもしあなたたちが指示通りに家事をこなさなければこの家をあなたたちごと爆破すると言ったわ。それだけじゃない。彼にかかればあなたたちの家族もどうなるかわからない。マリーは以前電話局に勤めていた際に学んだ技術を駆使し、何者かから電話がかかってくる演技をして子供たちを騙しました。以降唯一の男子だったリッキーは子供たちの監視拷問役に。マリーは娘のタミーと交際していた彼の適性を試すためだと吹き込み、巧みにリッキーを操っていたんです。またマリー以外の唯一の大人であるメアリーもすぐにビリーの存在を信じました。長年いろんな場所でマリーとルームシェアをしていたメアリーにとってビリーの話は聞き慣れたものだったんです。これ子供たちはみんな嘘を信じてたってことなの？いや、だってさすがにバカバカしすぎて気づくんじゃない？実はですね、子供たちはマリーの嘘を信じざるを得ない状況にあったんです。というわけで本日のメトラキーワード、感情ヒューリスティックについて。感情ヒューリスティックとは論理的に考えず好きか嫌いかで物事を判断してしまうこと。人間の脳にはまず直感で判断し、その状況を後から熟慮して意思決定するという2段階の思考モードがあるとされています。直感は勘違いを起こしやすく、それを正すのが熟慮の役目。しかし直感で判断する際に好き嫌いの感情が絡んでいると、熟慮の思考モードも感情に引っ張られやすくなるというんです。そのため人間は感情に左右されやすく、いいイメージのものに対してはネガティブな側面を見落としていることが多いとされます。多くの人が詐欺師に騙されるのは、詐欺師がいい面を装って近づいてくるため。世話好きで優しいマリーをママと慕っていた子供たちが見えすいた嘘を信じてしまったのも、感情ヒューリスティックが働いた結果と言えるでしょう。明日から学校が終わったら必ず家に来て自分の仕事をこなしてちょうだい。いいわね。夏休みが終わり新学期を迎えてもなお、子供たちがマリーの家に通い続けたのは彼女にそう命令されていたため、満足に仕事をこなせなければ監視役のリッキーから容赦なく暴行が加えられます。そうやってマリーは子供たちを支配し、その家の奴隷のように扱っていたんです。さらにマリーは単に家事を命じる奴隷を作っただけでは満足しませんでした。ある時監視役のリッキーを寝室へ呼び寄せたマリー。彼女は20歳以上も年が離れたその少年に向かい、至って真剣にこう言いました。リッキー、ビリーからの新しい命令よ。あなたは私と性的関係を結びなさい。これは気持ち悪すぎる。リッキーもどうにか断ってほしいけど、どうなっちゃうの？まあね、この後ね、リッキーはね、もうマリーの家から帰らなくなったんですけれども、理由としては監視役っていうね、ある意味では責任のあるポジションっていうのを任せられたっていうことで、どんどんね、洗脳が強固になっていったのかもしれない。脱走したハリエットがマリーの悪行を警察に打ち明けてもらおう。決定的証拠がないのをいいことに、マリーは傲慢の限りを尽くしました。脱走者が相次ぐその家に唯一残っていた少女テレサは、マリーの小遣い稼ぎのためたまにやってくる大家と春を命じられることも。この頃にはテレサも帰宅を許されなくなっており、彼女は常にバスルームに手錠で繋がれていました。食事もろくに与えられず、トイレにも行かせてもらえないその日々に、テレサはみるみる衰弱していったんです。そしてそれはテレサの監禁生活が半年以上続いた1983年1月のこと。ほら、仕事だぞ、さっさと立てよ。完全に生気を失い、立つこともままならなくなったテレサを強引に起こそうとしたリッキー。その勢いで浴槽の角に頭をぶつけたテレサはついに動かなくなってしまうんです。彼女の遺体を目にしたマリーは天井裏を伝って寝室の壁の隙間にそれを隠すようリッキーに指示を出しました。マリーはその後、遺体を隠したその家から引っ越す資金を貯めるためリッキーに就職を命令。1983年7月、仕事に出かけていたリッキーを彼の兄がたまたま見かけ、マリーの家にいることが明るみに。こうして追及を受け
受けたマリーとリッキーは警察署へ連行される運びとなったんです。結局リッキーは自宅へ戻され、マリーも紆余曲折あってこの時は罪に問われませんでした。それから5ヶ月が経ち、マリーは自分への嫌疑を晴らすためリッキーに罪を押し付ける通報をしたんです。全ての元凶はリッキー・フローレス、あの子でした。私の娘、そして亡くなってしまったテレサはずっとあの子から暴行を受けていたんです。しかし子供たちへの聞き込みの結果、もはやマリーが罪を逃れられるはずもなく、何度も再審を重ねて迎えた1989年7月、マリーは未成年誘拐、暴行、性的暴行の罪で懲役135年の判決を言い渡されるんです。その後は病を患い獄中で生涯を終えたマリー、彼女の私欲に翻弄された子供たちがせめて解放されたその後は自分の人生を強く生きられていることを切に願います。